こんにちは、日本ホリネス教団東京中央教会牧師、そして東京聖書学院の院長もしていますが、西郡博と言います。ちょうど今年は戦争が終わって75年ということになりますけれども、先の戦争の時代、ホリネス教会に対する弾圧が行われました。ホリネス系の諸教会に対する弾圧ということがありました。そのことについても前回もお話を伺ったことでしたけれども、今日も旗の大教会元住吉教会牧師の上中栄先生に来ていただいて、もう少しこのホーリネス系の団体に対する弾圧ということについて、またそれがどのような今日的な意義を持っているのか、そして、本当に私たちが今生きていく中でどのように歩んでいかなければいけないのか、そういうことを含めてまたお話を伺っていきたいと思っています。上中栄先生、今日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。この前もホリネス系の諸団体に対する弾圧の話を伺って、それが単なる弾圧って言ってもいろんな側面があって、それは信仰の戦いという意味では信仰の戦いだったと思いますけれど、いわゆる国を変えていこうとするような、そういう抵抗という、抵抗運動ではなかったんだと、抵抗運動に対するあれではなくて、国としては抵抗、自分の意思というか自分の持ってきたい方向に国全体を、国体という言葉で使われましたけど、国体、国のまとまりを妨げるというか、国がまとまっていこうとするときにそれをさせないような、そういうちょっと団体に睨みを利かせたみたいなところがあって、で、その中ででも信仰の戦いを戦った先輩たちのことを思いながら、ただ私たちは今後どのようにしていったらいいんだろうか、前回もそういうことについてお話を伺ったことでしたけれども、権力っていうことを考えていったときに、例えばそれは今から言うと78年前ですか、78年前の弾圧、1942年6月26日の弾圧事件ということなんですけれども、それはある意味でとても昔のことのようにも思えるし、っていうのは私たちもひょっとしたら今インターネットやテレビでこの放送を見てくださっている方々自身もそうですけど、その親の世代も戦争を知らない世代であるというような中で、宗教弾圧って言われても、はあみたいなね、それが本当に昔話としてはへえそんなことがあったんだっけっていうこととしては分かるんですけど、それはやっぱり昔話として受け止めてしていいんだろうか、それともある意味で過去に学ぶという意味ではそういうことなんでしょうけど、それは現代の私たちにどういう関わりを持ってるんだろうかっていう、そこら辺を含めて先生に少しお話をいただければと思うんですけど。はい、まずは昔話でもいいのかなと、でそれは全く関心がないよりは、昔話でもいいから過去にどういうことがあったのかを知ろうよっていうのは僕は大事だと思うので、だからそれはいろんな機会にそうしたことを掘り起こしたりとか記憶するっていうのは僕は大事だと思います。
でそれはホリネス弾圧に限らず戦争の記憶をどう伝えるかっていうことは、いろんな分野で試みられていることですし、実際に75年経って戦争を知らない人たちがもうどんどん増えていく中で、その記憶をどう伝えていくのかっていう意味では昔話としてでもいいからそれを覚えていくっていうのは私はすごく大事なことだと思いますね。でそれは前回もお話ししたように大変だったね悲惨だったねっていうことももちろん大事だし、それに共感していく感性も大事だけれども、じゃあそれが今の私たちにどう関係してくるのかっていうことを考えていくと、戦争中の例えば国の仕組みだとか、あるいは社会の仕組みだとか、あるいは教会の仕組みだとかっていうのは案外ね驚くほど似てる部分があると。っていうことは同じようなことが起きうるだろうし、でそうしたことが例えばいろんな危機だとかそうした時今であればコロナに関することだとか、そうした中でも政府がどうだとか日本社会がどうだとか、あるいは教会がどうだとかっていうことでは関連する事柄って案外多いかなっていう感じがすごくしてるんですよ。先生は例えば80年前の日本と今の日本との間に結構似てるところがあるんじゃないかっていうふうに感じておられるってことですね。これがすごくなんていうんだろう、歴史をする人によって意見が分かれるところなんだけれども、全くもちろん同じではありませんよ。法律も違うし政治体制も違うし、ただ通底する部分っていうのはやっぱりあると、でそれを私たちがちゃんと見据えておく必要があるんじゃないかなっていう感じがします。で前回もドイツとの比較が少し出てきましたけれども、多くの日本人は今の日本っていうのは欧米諸国と同じような民主主義の国で先進国だって思ってるじゃないですか。思いますよね。はいはい。でじゃあそれは欧米諸国の民主主義と本当に同じですかっていうことはどれぐらい考えるでしょう。で確かにその形の上ではすごく似ているんだけども、その中身っていうのは随分違っていて、かなり日本的なこの味付けがされている民主主義が欧米の民主主義ともしかしたら同じじゃないかっていうような思い込みとか勘違いとかっていうこともあるんじゃないかと私は思っていて、でそういうものが戦争中のことを学んでいくと割と見えてくる部分でもあるんですよ。その民主主義っていう言葉ですけど、先生例えば、欧米の民主主義と日本の民主主義と同じかっていう、あるんですけど、例えば欧米の民主主義がいつも機能しているか、または理想形かっていうと欧米の民主主義というのも、危うさを抱えてるわけじゃないですか。なんかとてもうまく機能している部分もあれば、大丈夫かよっつって、東洋に住んでいる私たちから見ても、大丈夫かの国みたいな、民主主義の国ではあるし、民主的に選ばれた人たちが代表になってるし、それで議会でいろんなことが決まっていくんだけど、大丈夫大丈夫みたいなことを感じることもあるんですけど、それはその通りで、私は民主主義っていうのはとても危ういっていうか繊細な制度だと思っています。で民主主義っていうのは欧米のキリスト教社会から生まれてきますね。でそこのキリスト教社会の中で王様とか皇帝が権力があるんではなくって、一人一人の人間が価値あるものだっていうところから、近代の市民社会民主主義っていうのは出てきますよね。だからそれは人はみんな生まれながらにして自由で平等だっていう考え方、でその同じ自由で平等な人間が作っていく社会の中で為政者、つまり権力者に権威を付託するっていうのが民主主義の考え方ですよね。でそれが欧米社会の中では発展していったと。でそれは今申し上げたようにとても理想的な部分あるとともに、例えば民衆がみんな例えば愚かなことを考え始めたらそれは
正しいことなのかと、例えばみんながもう人を殺すことが悪いと思わなくなってしまったようなことであると、みんなが思ったらそれが正しいかというとそうではないと、だからそういうその権力者も市民も成熟していないとかなり危うい制度が民主主義ですよね。だからそれが例えば某超大国のようにリーダーが好き勝手なことを言うとそれを支持する人が一定数いると、でそうすると俺大丈夫かっていうふうになりますよね。でも今回例えばコロナの時にかなりその権力が強権を発動して欧米だとそのロックダウンとかっていうことが行われましたね。でそのロックダウンっていうのは民主主義とは全くかけ離れた考え方逆のことなんだけれども、でも例えばドイツのメルケル首相が丁寧にそのことを説明した。私たちは民主主義だと。で民主主義なんだけれどもこれこういう必要があるから理解してほしいっていうことで、その民主主義っていうそのシステムの中でその一人一人のそのあれを制約することになるんだけども、これはこういうことだから理解をしてほしいっていう点が説明できましたよね。だからそれがある種その民主主義のある意味成熟した姿かなと。だからそれに対していや反対だっていう人たちもドイツの中にはもちろんいるし、でもそれは感情論じゃなくてちゃんと対話ができていくと。でそうではない例えばそのアメリカのようなところも同じ民主主義だけど良くも悪くも民主主義ですよね。でその中で大統領が何言っても各州の知事さんたちが頑張っている姿っていうのも、あれもやっぱり民主主義なのかなっていう感じがしますよね。でそれに対して日本の場合にはいわゆる強権発動しないで自粛要請にとどまっていますよね。でそれは欧米よりもなんかその市民のことが大事にされているような感じがするけども、果たしてそうなんだろうかっていうことを考えてみると、でそうすると今のじゃあ日本の民主主義っていうのはいわゆるキリスト教社会から出てきたんじゃなくて、言ってみればその戦後アメリカとかそういうところを真似してやってることだから、そのメンタリティとか根性の部分では割と戦前のものを引きずっているところがありますよね。なので今回の例えばその私の権利をその抑制しませんって言ってるけれども、その自粛を要請して自粛しない人たちに対するバッシングっていうのはそれは権力者じゃなくて市民の中から起こってくるじゃないですか。自粛警察ってね。そうですね。でそれは言ってみればその権力者が政府が責任を取らずに国民に任せてる格好になっている。でそれは結果ダメならあなたたちが自粛しなかったからでしょっていうようなそういうことになって、その主権を制約しませんよっていうことがなんか人権を大事にしているようで、実際には、たまたま日本でそのなんていうかその爆発的に感染がね広まらなかったからあれだけれども、でも実際に人命を守るための措置っていうのが政府ができなかったわけでしょ。だからそれっていうのはその権利を守りますって言いながら人命が守れないっていうのはおかしなことだと。で本当だったら、僕はその法律の専門ではないですけれども、今の憲法の中にもその公共の福祉っていう考え方があって、でそのお互いの人権権利がぶつかるときにその落としどころを探るようなことが行ってどちらかの権利が例えばその、知る権利とプライバシーとかっていう相反するものがぶつかったときにどっちを守るかっていうようなそういう考え方の中で、例えば今の感染を広げないために何をすべきなのかっていうことについての、政策っていうのは欧米がやっているようなものって本当は日本でもできるはずなんですよ。だけどもいろんな憲法じゃないいろんな法律の解釈を変えてまでもいろんなことをやってきた今の政権が新型インフルの特措法に関しては随分順法精神が旺盛でそれは法律的にできないとかなんとかっていうことは僕はすごく面白いなと思ったんだけれども、そうかなと思ったらまた検察の定年延長のことも解釈を変えましたっていうような、だからその権力者が自分たちの都合によっていろいろ解釈を変えるってことをやってきたにもかかわらず、このコロナに関してはそれをしないでいるっていうことは、あれじゃあこれって本当に民主主義としてちゃんとうまく機能しているのかなっていう一つの問いかけになりますよね。法律の解釈を変える、権力を持った人が法律の解釈を自分の都合に合わせて変えていくっていうのは、ある意味でよく起こることじゃないですか。なんかさっき
歴史を学んでいけばっていうことの中で、例えばホーリネス弾圧のことをとっても、もともとは共産主義を取り締まるための治安維持法が知らないうちに変えられて、ホーリネスがターゲットになっている。でそれが変わったことをほとんどの人は知らなかったんですよ。で同じように今の日本社会の中でも権力者が解釈を変えました、考え方を変えましたっていうことが割と知らないうちに行われていくっていうようなことがある。でそれは日本だけじゃなくって諸外国でも権力を守ろうとする人たちは都合のいいように変えていくっていうことがある。でそれをちゃんと監視できるか取り締まれるかっていうことがやっぱりその民主主義が成熟しているかどうかっていうことですから、だから今回たまたまその検察のことに関しては著名人をはじめいろんな反対が起こって、でそのことが今ちょっと今回の国会ではその流れることになったけれども、だからそういうふうなことを考えれば日本の民主社会っていうのはまだ機能している部分もあるのかなっていうのもあれば、例えば今まで変わってきた安保法制とか共和防罪とかいろんなことの中ではどれほど反対の声が上がっても通ってしまうというような危うさとか、そうした両方の側面がやっぱりあるし、でそれはその歴史を学んでいくと日本の民主主義っていうのがどういうふうに成熟してきているのかなっていうことを考える一つのきっかけにはなるのかなっていう感じはしますね。民主主義が成熟していくということのためには何が大事だと思いますか？みんなが共通で持っている僕は理解で、それが簡単というかよく使われる言い方で言うと人権、で人権っていう言葉はこれは聖書から来ている考え方で、先ほども言ったように人間は生まれながらにして自由で平等っていう、それは私たちはそのように神に作られたんだっていうふうにアメリカの、独立宣言なんかにも出てくるわけで、でそういう個人の価値っていうのはどこにあるのかっていうベースをちゃんと持ってるかどうかっていうところですよね。だからそういうベーシックなものがちゃんと共有できていれば民主主義っていうのは成熟できるんじゃないかなと。でもさっき言ってるように危うさっていうのはそのベーシックな部分のなんていうか共通理解がなくなってくるとそれが途端に危うくなってくるのかなと。だから欧米でも今キリスト教ってどんどん減ってるじゃないですか。でそうなってくると、神に作られたなんとかっていうようなことっていうのはまた日本と同じように共通の理解としては弱くなってくる。で日本の場合はもともとそんな考え方誰もっていうか進化論でいくとそういう考えを持ってませんし、あるいは今の憲法を変えようという人たちもそういうキリスト教的な考え方は捨てるんだって言って憲法の解釈を改憲論議を進めていますから、だから今の日本の中ではそういう人間は生まれながらにして平等、自由で平等に神に作られているっていうことをどんどんなくそうっていうのが今の日本社会の動きの中で、私たちキリスト者がいや民主主義っていうのはこういうことで人間の価値ってこういうことだっていうことをやっぱり私たちが語っていくことが必要だと思うし、だからそういうことっていうのはやっぱ歴史のことをたどっていくとやっぱり過去にこういうことがあったじゃないか、法律が弾圧された時だってこういうことがあったじゃないか、世の中のシステムがこうだったじゃないかっていうことを考えていくと、今の私たちも非常によく似た状況の中に置かれているんだなと私は思うんですよね。例えばそういうことになってくるとね、例えば先生としては今私たちは何をしなきゃいけないと思います何をする？教会がすべきことっていうのはもう福音宣教しかないんですよ。で福音宣教っていうのは今言った人間が生まれながらにして自由で平等であるっていうこの言ってみれば世俗の言葉を私たちはいや福音によってそれはイエス・キリストによって実現するんだってことを伝えますよね。でそのイエス・キリストによってその人間が回復していくんだっていうことを伝えていくっていうことが
これは教会のすべきことだと思います。でじゃあその教会が語ることっていうのはその教会の中だけで通じる言葉じゃなくってそれがこの民主社会をどのように成熟させていくかっていうことの中でやっぱり私たちの語っていく福音っていうものがこの人間は生まれながらして自由で平等であるっていう、こういう社会を作っていく力になっていくんだっていうことをやっぱり私たちがもっと大事にしていく、あるいはそれを訴えていくっていうことも必要なのかなっていう感じはします。変な言い方だけど日本の民主主義とか人権とかっていうことを大事にしている人たちは案外クリスチャンじゃない人たちが多くて、むしろクリスチャンの方がその価値に気づいていないっておかしなことが僕は起こっているような感じがする。価値に気づいてないってことなのかしら。それとも、ひょっとするとね、教会の中で人権がおろそかにされてしまうというような、まあ逆説的なことかもしれないけど、なんかそういう本当は人権が一番大事にされるはずの教会で、それが大事にされないということが起こってしまうときに、もう傷は深いですよね。そうですね。それは実際に起こっていることだし、でそれをなんていうか私たちがものすごく厳しい現実として突きつけられているのが、例えばそのセクシャルハラスメントの問題ですとか、あるいはドメスティックバイオレンスの問題ですとか、キリスト教会の中ではなかったと思われたことがかなりあると。でそうしたその支配関係を作っていく根拠にその信仰が持ち出されたりとかっていうことが起こってくるわけですから。だからそういった意味では言われたように私たちにとっての人権理解っていうのは、私たちがなんか聖書から神の形に作られてどうのこうのっていうことを題目に唱えるだけじゃなくって、今のこの世の中、今のこの時代の中でこの聖書の言葉が福音がどういう意味を持っているのかっていうことをやっぱ考えていかないと、教会の中で起こってくるいろいろな問題について気づけないと思うし、逆に言えばもう今キリスト教の中でもセクシャルハラスメントとかドメスティックバイオレンスとかそうしたことっていうのはもう避けられない問題になっている。であればそうしたことにちゃんと向き合うことによって私たちにとってじゃあ人権って何だっていうことを深く考えていく、私たちにとってじゃあ福音宣教って何だっていうことを考えていく機会にしていかなければ、やっぱり私たちはその歴史に学ぶってことができてないっていうことになるのかなっていうふうに思いますけどね。いわゆるその民主主義っていうのも教会、キリスト教から出てきたんだと。でただ同時にそのキリスト教の誤解というか、そういうようなことの中から一つ間違えるとそこでその支配関係というか、バイオレンスみたいなものが起こってしまうという、そこら辺のところっていうのは、どこら辺に差が出てくる、どこら辺が差になってくるんだろう。同じ例えばその民主主義という言葉、民主主義ということもキリスト教が土台なんだと。でも同時に同じキリスト教がひょっとしたら一つ間違えると人を支配し自由を奪っていくキリスト教にもなりかねないっていう、そこら辺の変わり目というか、どこでどう間違っちゃったのみたいなことっていうのは、それについては答えは僕は簡単に出ない気がしていて、だけどもやっぱり考え続けていく、問い続けていくことの中で見えてくることは僕はあると思うんですよ。なんかそれはさっきから言っているその歴史に学ぶことの中で、その社会の仕組み、あるいは国の仕組み、そして教会の仕組み、あるいはメンタリティとかってそういうものが何がどうすればこうなったのかっていうことを学んでいくと、今の日本社会の中でこれはまずいぞとか、今の教会の中でこれはあまり良くないよねっていうことっていうのは、歴史を学ぶことによって見えてくる部分があるのかなっていう。だからそういうことをなんていうか試作していくことをしなければ、どこでおかしくなったかっていうことにやっぱり気づけないっていうことが起きてくるのかなっていう気はしますよね。どこかでおかしくなるポイントみたいなところがやっぱり歴史をたどってみるとあるっていうことなんですね。ポイントっていうか多分ねじわじわ変わってると思う。でもそのことに
なんていうかやっぱり私たちは自分たちも今の時代に生きているわけだから、その価値観の中にどっぷりいるわけで、やっぱ気づくことって難しいですよね。自分もその中にいますからね。その中にいるから。であれば自分をこう客観的に見るために必要な一つの見方が歴史だったり、あるいはキリスト教だったら神学だったり、あるいは心理学だったり哲学だったりっていう、そういう多角的に物事をこう考えていく中で、私たちの在り方っていうのが見えてくるし、見ていかなくちゃいけないのかなっていう、そういう気がしますけどね。まあ、例えば今から80年前に戦争の時代があって、そして、弾圧ということがあったと。でその中で、戦えた部分そして、本来だったらこうあるべきだったんじゃないのみたいなところも歴史を見ながら辿っていけると。で、先生がおっしゃるように80年前と今とはとても似てると、似てるということは、同じようなことが起こりかねないと。でそれはだから今歴史に学んで、今をきちんと知ってなきゃいけないっていうことなんでしょうけれど、そこら辺今の私たちにとって何が大事なのかっていうこと、歴史に学ぶということと、それから先生が特に訴えたいことってありませんか？歴史を学んで昔と今が同じっていうのはちょっと簡単すぎる言い方なんですよ。そうですか、すいません。いやそうじゃなくて実際には憲法も変わってるし何もかも変わっていると。だけどもそれでも変わってないものって何だろうっていうことを考えていくときにやっぱり物事をちょっとなんていうのかな深く考えていかないと、例えば今その戦争に反対とかあるいはその安保法制反対とか言ってた人たちも昔と同じことが起こるっていう、で確かにその昔と同じようなことが、起こるようなでそれは今と昔が似てるってあるんだけれども、でもねそれほど単純に同じではない、むしろ今の日本社会っていうのは戦後まさに民主主義としてやってきた資本主義としてやってきた、でそれがじゃあなぜその戦争中と今が同じだって言えるのかっていうのはもう少し丁寧に考えていかないと、実際にはもういろんなものが変わっていってるじゃないか、じゃあどういう部分が変わってないのかっていうことを深く考えていかないと、おそらく単なるその歴史が繰り返すみたいな話になってしまうと、いやそんなことないよって話で終わってしまう。なのでその今の日本の民主主義っていうのがいや本当にこれって民主主義なのかなっていうことを考えてみるとか、今のキリスト教の福音は本当に正しく語られているのかなとかそういうことをさっきのハラスメントじゃないけど、考えていく、そのハラスメントにしたって全部福音で正当化されちゃうわけだから下手すればね、それは怖いですよね。だからそういうことが例えば戦争中だってその朝鮮とか中国の方にこう侵略していくことをみんな信仰で正当化していったわけですから、戦争中の人たちはね、で戦争をすることだって正当化していった。だから私たち人間って弱いものだから自分の都合のいいように聖書だって神学だって変えちゃうっていうことなわけで、利用しますよね自分のために。だからそれはさっき言ったその権力者が法律を変えるのととてもよく似たメカニズムじゃないですか。なるほどね。だからクリスチャンも同じことをやってしまうと。そうだから人のことだけ悪く言って自分たちは結局同じことやってるじゃんっていうところに気づけるかどうかっていうことじゃないですかね。だからそうしたことに気づくためにはよっぽどアンテナ張ってないと流されていってしまうんじゃないかなっていう感じはしますよね。アンテナを張るっていうのは具体的にどういうことですか？それが例えば歴史のことを学ぶとか今の社会情勢のことを考えるとかで、それが今の私たちの信仰にどう関係があるのかっていうことをこうつなげて考えていかないと、その聖書のことだけ考えているといや聖書は上に立つ権威に従えて書いてるじゃないかとか、カエザルのものはカエザルにとかって書いてあるじゃないかっていうように、やっぱり人間って自分の都合のいいように聖書を引っ張ってくるじゃないですか。だけどそれって違うよねっていうふうにやっぱ考えられるような
感性あるいは悟性ですよね、そうした私が物事を考えて変えていくっていうような力をやっぱりつけていかないと、本当にただ単に昔話物語を知ったっていうだけで終わっちゃうけども、もちろんそれも大事なんだけども、そこから私たちが何を学んで今どう生きていくかっていうことまで掘り下げることにはならないのかなっていう気はしますよね。そこら辺のことをね、例えばアンテナを張っていろんなものをよく学んでっていうことになると、個人のレベルでそういうふうなことを大事にしなさいよっていうのは、そういうことをアンテナを張って、ある意味で警鐘を鳴らすことができるような、人っていうか、そういう人は確かにいないといけない、いつの時代どんな時代でもそういうこれおかしいよって気づく人っていうのは多分きっといるんだと思う。でそれをただみんなが気づけるかっていうと、おそらくみんなが気づいてたらそんなおかしなことにはならないわけで、ただ、今度ね個人のレベルじゃなくて、じゃあ教会のレベルでっていうことになった時に、どう考えたらいいんでしょう。例えば弾圧受けないために、私たちは弾圧を受けないためにっていうことで今何かを考えていくのか、または弾圧が来た時に今度は跳ね返してやるぞっていうような形で備えていくのか、または弾圧が来る前におかしいおかしいおかしいっつって言って結局はマイノリティのままで潰されておしまいになってしまうという形になるのか、そこら辺の教会としてそれじゃどういうふうにこの時代に80年前と今とということを踏まえながら、今私たちは教会としては何をしていったらいいんだろうか、福音を伝えるってことを先生さっきもおっしゃいましたけど、そこら辺も踏まえてちょっとお話をいただければと思います。この辺りは私先生の方が専門だと思うんですけども、例えばその聖書学院とかその神学を学ぶ教える機関でやっぱその神学をするっていうのは、やっぱりその単にキリスト教の教えを構築するだけじゃなくってやっぱり教会の在り方を問う営みでもありますよね。なんかそういった意味では今のこの時代にこの国でキリスト教の在り方をどう考えるのかっていうことはやっぱり僕は一つ神学だと思います。でそれはなんか聖書の解釈とかあるいはその教理のなんとかっていうだけではなくって、これが今の私たちにどういうふうに関係するのかっていうことを問うていく考え方ですから、それはある意味その哲学的な部分も含まれてくるでしょうし、あるいはその政治とか社会とかそうしたところも含まれてくると思うんですけれども、そうしたことを含めてその教会の在り方っていうのを私たちはこう考えていくことはすごく大事かなと思いますよね。例えば今回のコロナのことについて、多くの教会が礼拝を休止しましたね。集まってしないっていう決断をしましたよね。でそれはもちろん集まってるところもあるし、あるいはそのいろんなネットを使ってとかいろんな形でやってるけども、じゃあそういう危機に直面した時に、教会が礼拝をどうするかってことを考える時に、何を基準にして考えたかっていう、例えば、緊急事態宣言が政府から出されたからやめたのか、あるいはそのクラスターが発生するじゃないかっていう世間体社会の目があってやめたのか、あるいは教会で感染が広まっちゃいけないっていうことでやめたのか、いろんな理由があると思うんです。でどれも正しいとか間違ってるってことではなくて、ただそうした中でじゃあ礼拝って何だろうってことを私たちは突きつけられますよね。そうですよね。でネットで礼拝できる、でもじゃあ生産をどうするんですかって言った時に、じゃあ生産って今感染者まずいからやめましょう、生産やめて礼拝が成り立ちますかっていうのはまさに神学の課題じゃないですか。でこういう危機に直面した時に私たちは礼拝って何だろう、教会って何だろう、交わりって何だろうっていうことをやっぱりこう突きつけられてこう考えさせられるわけですね。だからこういう時に私たちが今のじゃあ世の中の動きを見ながら、あるいはこういう感染という状況をこう考えながら、今の私たちができること、しなければならないこと、そしてここで私が守らなければならないことは何だろうっていうことをこう考えていくっていうのは、これは一つの神学の営みじゃないですか。だからそういうこのいろんな苦悩とか葛藤の中で私たちがその神の身旨を求めていく、礼拝を休むなんてとんでもないっていうのは何にもない
入ってくれたら誰だって言えるでしょう、だけどいや今礼拝に来ることはちょっと危ないよとかって言った場合にそれはどう考えるかと。で実際にはこういう感染症っていうのはキリスト教の歴史の中でも何回も起こってきてますよね。でそれは宗教改革の時代もあったし、その後もあったしっていうことの中で、でもそういう中で例えば今回私このコロナの中で何度か聞いてるのはバッハ先生が書いたカンタータの中に目覚めよと呼ばわる者らの物見らの声っていう、フィリップ・ニコライっていう人が書いた賛美歌の元になった、これは賛美歌とか聖歌の中にも載ってますけどね。でああいう歌っていうのはもともとフィリップ・ニコライっていうのはもうカトリックとか改革派の人たちをもう論理でやっつける人だったん、もうルーテル教会の人でね。だけどもう一日でも何十人という人が亡くなっていく中で彼は希望を語り始めるわけですよ。でそれっていうのはやっぱり理屈じゃなくて希望だよねってそういう話ではなくって、やっぱりそのニコライっていう人がその自分の教えをずっとこう考え続けてた。でその中から彼はその希望の歌を作ることができたんじゃないかって僕は思ってるんですよ。だから私たちにとっても福音を語る、危機の中で福音を語るっていうのはその何でもない時の気休めの言葉として語るんじゃなくって、私たちが今この危機をどう理解するのか、人の痛みをどう理解するのか、自分自身の恐れをどう受け止めるのかっていういろんなことを考えながら、じゃあ今の時代この国であるいはこの世界中がねこういう恐れの中にある中でこの福音にどういう意味があるのか価値があるのか、私が伝えることにどういう力があるのかっていうことをこう問うていくっていうのはものすごく私はなんていうかなアグレッシブというか教会の営みとしてはそういうもんじゃないかなと思うし、だからそういう中でこそやっぱり私たちがこういうふうに考えていこう、こういうことを伝えていこう、こういう教会の在り方を探っていこうっていうことがやっぱりこうトータルでこう考えなくちゃいけない、神学するってその中でその歴史のこと、政治のこと、哲学のこと、いろんなものを私たちがこう考えていくっていうのが、そのアンテナ張るとかね、あるいはその自分が今の時代に神様の御心にかなうことを選び取っていこうっていうことをこうみんなで一緒にやっていくっていう、そういう作業になるんじゃないかなっていうふうに思います。そういう意味で今のコロナの状況っていうのは、教会が自分たちの信じているところというか、福音って何かという事柄をもう一度再確認していくというか、先生の言葉で言えば神学していくためのとても大事な時だということ、そう感じますね。なので例えば説教を聞くだけならネットでも聞ける、そうですよね。交わりをするだけなら LINE でも何でもできる、じゃあ教会集まらなくたってできるじゃん、だ献金だって振り込みにすりゃいいじゃんとかっていうふうになってくるとなんとかペイでもいいわけだしでそうするとじゃあ教会に集まる意味って何っていうことを、やっぱりいろんなことから私はこうそぎ落とされながらこの本質部分がこう見えてくるじゃないですか。だからこの危機の中でじゃあ私たちの教会の在り方ってどうなんだろうということを考える、とてもこれは大きな私は機会になるし、機会にしていかなくちゃいけないんじゃないかなっていうふうに思います。ある意味でそういうことが次、私たちは同じような弾圧が同じように起こってほしいとは思わないし、コロナが何回も繰り返されてほしいとも思わないけれど、でも本当に私たちが、何があっても立つべきところに立ち続けていくというか、もう一度自分のなんていうの、自分の立ち位置をはっきりさせていくということのためにも、とても大事なことだということなんでしょうね。そう思いますね。なので今のコロナっていうのはいわゆる弾圧ではないけれども、一つの危機ですよね。教会に集まれないという意味では同じような弾圧じゃないけど、でそうした中で例えば今の権力がどういう動きをしているのかっていうことを考えたときに、さっき言ったように責任を取らなきゃ国民問わせるよねって、それって本当に民主的なやり方なのかなとか、あるいはこの騒ぎの中でも自分たちに都合のように法律を変えようとしているって言われるよねとかっていうようなことをどう考えるか。で例えばね、その戦争中だったら戦争中だからそんなこと言ってる場合じゃないっ
っていうのと同じように、今コロナだからそんなこと言ってる場合じゃないって話も出てくるけども、いやそれはちょっと違うと。本当に公務員の定年延長が必要だったらそれはやんなくちゃいけないことだけども、じゃあそれはそんなこと言ってる場合じゃないっていう否定の仕方じゃなくって、それが本当にいいのか悪いのかってことをやっぱり冷静に考えないと。だからそれは今のこういう危機と言われている中で、その政府もあるいは国民もやっぱりちょっとプチパニックになってますから、パニックになりますよね。でそうした中で正しい考え方ができなくなっているっていうことについては、やっぱり私たちは目を覚ましてないといけないんじゃないかなっていう感じはすごくしますし、あるいはもう今の流行りの言葉で自粛警察とか他県ナンバー上がりとかっていうような、でこれも言ってみればそのさっき言った戦争中の日本社会がお互いのことを疑心暗鬼になって密告するようなものとすごくよく似ていて、でそれでお互いあそこの店が開いてるとか公園で誰かが遊んでるとかっていうようなことをもう自分自身が正義になってそれを振りかざしてそれをこうお互いこうギクシャクするようなことになってるじゃないですか。でそういうこともなんかとても戦争中のあれと似てるんじゃないかなっていうふうに、だからそういう政府の動きもそうだし日本社会の動きもそうだし、そういった意味ではすごく似ている。ただ何が違うのか何が同じなのかっていうのはもうちょっと冷静に考えていかないといけないと思うし、あるいはね今回緊急事態宣言でなかなか出なかったじゃないですか。出なかったですね。でなかなか出なかった。で冒頭でお話ししたように欧米ではすぐに強いことをやったと。で日本でそれをしなかった時にどういう声が上がってきたかというと、早く緊急事態宣言を出せっていう声がメディアとか国民から出てきましたよね。これ医療関係者が言うならまだ分かるんです。もう医療崩壊するから何とかしてくれって言うなら分かる。ただメディアとか普通の国民とか市民の中から緊急事態宣言を早く出せよっていうことの意味がどういうことがどれくらい分かってるだろうかと。だからもちろんちゃんとした対応してくれっていうふうに要望するのはこれは正しいことですよね。だけど緊急事態宣言ってある意味その権力を丸投げすることですから、で丸投げすることがそういう簡単なことでやってるっていうふうにやっちゃうことがいいのかどうか、あるいはその緊急事態宣言出してくれっていうことはそういう私たちの権利をそれを政治家たちに全部丸投げするってことがどれだけ分かっていってるのか。それは出す側もそれが分かってるかってことと、さっきのメルケル首相の話もありましたけど、出す側もそのことが分かってるかっていう、なのでその民主主義が成熟してるかどうかっていうのはその政府の動向だけじゃなくて日本社会の中でもそういうふうに政府にいろんな丸投げしたい気持ちとかあるいはお互いのことを監視する気持ちとかっていうのはこれは民主主義社会としては非常に危うい部分もあるし、でそういう感じっていうのはやっぱ戦時中のこととすごくよく似てるんですよ。非国民みたいなね。そうだからホーリネスが弾圧された時にさっき言った日本キリスト教団の人たちっていうのは、国はよくやってくれましたって言うんですよ。ホーリネスなんてあんなものをねその汚れたものをキリスト教の中から取り払ってくれて本当に政府はいいことをしてくれましたっていう。でそれはもう完全に権力にこびた言い方で、それと同じようなことが今の日本社会のあちらこちらに出てきているよっていうことを考えた時にやっぱりこれは昔だけじゃなくて今のなんか日本社会のなんていうか人の考え方とかあるいは政府の動きとかそうしたものにこう通じるところがあるよね、でそれを私たちが今どう受け止めて考えなくちゃいけないのっていうのはやっぱりこういう時だからこそ考えないといけないんじゃないかなっていうふうに私は思いますけどね。本当にそうですね。だそうした中でじゃあその教会はどうあるべきなのかっていうことでその戦争中はさっきも言ったように天皇崇敬しています戦争も賛成ですっていうふうにその世の中になびいちゃったんだけども、じゃあ今礼拝を我慢している教会っていうのはなびいているの、それともちゃんと自分たちの主体性に基づいてやっているのっていうことは相当自覚していないと、やっぱりそれはいけないことだと思うし、同じことをやっててもどう自覚してるかってことです。そう思いますよね。だから同じ例えばネット礼拝をしています今集まることはやめていますっていうようなことがどういう
ポリシーで、もっと固い言い方するとどういう神学に基づいてやっているのかっていうことを、やっぱり私たちはこうした時にこう考えていかないと、もうなんかその思考停止に陥っちゃいますよね。結論がどうであるかというよりも、どのように結論にいっているかということを、牧師もそうだし教会のみんながある意味で共有できるというか、そうですよね。だからおそらくその牧師が考えてもそれを例えば教会に説明した時に教会の中にもいろんな反応があるじゃないですか。でいや教会が大事にしてることこうですよっていう牧師がいたとしても、もう集まるの怖いからやめましょうって言ったら多分そうなっちゃうとかね、でそういうようなことっていうのが現実だと思います。でそうした中でじゃあ私たちの教会のポリシーをどういうふうに守っていくのか、そういう恐れとか不安の中にある人たちに私たちはこういうことを大事にしていく、じゃあ教会の安全をどう考えようかってことをやっぱ語っていくにはすごく丁寧な施策が必要だし、対話が必要ですよね。だからそうしたことを今私たちはなんか宿題として負わされてるのかなという感じがしますし、でもこれは決して嫌な宿題ではなくて、教会が教会であるためにとっても大切な時なんじゃないかなっていう感じがしますけどね。もうただ単に元通りになることを願うとかね、そんなんじゃもったいないですよ。もったいないってちょっと言い方は変だけれども、元通りになっちゃいけないのかな、逆にやっぱここからやっぱりいろんなことを学んでいかないとっていう気がしますよね。先生、今日はありがとうございました。今日は1942年のホーリネス弾圧ということから始まって、私たちがそういう時代の中でどのように生きていくのか、80年前と今とが似た時代だということもありましたけれども、じゃあ私たちが一人のクリスチャンとして、または教会としてどのように時代を見、また御言葉に向き合っていくのか、またどのように教会として歩んでいくのか、とても良い示唆を与えられたような思いでいます。今日は本当に上中先生ありがとうございました。